上の方ですね、4本接続していきます。はい、少し開いてください。はい、上の方ですね、今回4本ですね、接続をしていきます。真ん中の4本かなり前に傾いてます。ちょっと横から見ていきます。かなり、ね、下の歯に比べても前に傾いているのがですね、お分かりいただけるかと思います。この部分でしっかり4本ですね、この3番目、隣の3番目に合わせたアーチの中にしっかり収まるようにですね、離れ病形を整えていきたいと思います。噛んでください。上の方ですね、最初にセラミック装飾します。吐いてください。上の方ですね、最初にセラミック装飾します。ずつでですね、真ん中、1番目と2番目の間に隙間があったりとかですね、あとこの真ん中も少しねじれて斜めに傾いた状態で少し前に出た状態だったんですけども、その部分をねしっかり内側に出させていただいて、4本ですね、丸4本、EMAX でね、オールセラミック金属を使ってない、透明感の高い材料ですね、歯並びを整えさせていただいてます。噛んでください。